北条家の動員力はカイとも越後ともまるで違う。はっきり言って異常だよ、異常。確かにそうっすね。1万や2万あっという間に集めてしまうっすから。関東に攻め入ると北条の大軍に阻まれて動きづらいったらなかったからの。数は多くてもそこまで盛況というわけではありませんから、まだなんとかなりましたけど。戦は数だ。北条の強さはそこだね。対する玉縄城の鬼の数はおよそ2000ほどとの報告でしたが、さらに1000上積みがいることを予想しておいた方が良いかもしれんの。健介様のことは綾菜がちゃんと守ってあげるです。だから大丈夫なのです。綾菜だけでなく私もついています。コナミも和葉様もユウさんだって。同じことの繰り返しにはならんさ。だから胸を張れ主様よ。油断は禁物。されど過度に怯えてしまえば敵の思うツボでござるよ。次こそ足手まといにならないようにご主人様をお守りいたします。姫乃ちゃん、岡崎城の方はどうだった？平常通り常磐がいるだけで特に問題はなかったですよ。ということは姉様はまだ周囲には手を伸ばしていないのか。10日後の再戦という言葉を律儀に待っているのなら、市場である岡崎城に手をつけていないのも納得できるが、おそらくそういう判断ではなかろうて。街道が整備されておるからの。無視して小田原に迫った方が手っ取り早いじゃろ。もし後輩を突かれたとて鬼の力があるならば痛くも痒くもなかろうて。ま、あくまでわしの予想でしかないがの。己の力を過信して余裕をぶっこいておるということじゃな。ちょっとお待ちを。久保様、そのような下品な言葉遣いを一体誰から教わりました？小夜叉じゃ。一応天下の久保様なんですから、もそっと上品にお願いしますぞ。やれやれ、口うるさいやつじゃ。兵のうち
線を4番に当てるつもりでしたが、もう少し増やした方がいいね。あと500追加できないかな。承知した。では1500を4番にするよう手配しておきましょう。こちらは吾妻、伊賀、風魔の忍びのうち半数を4番に当てるよ。そうだね。4番の奴らは昼の戦では役に立たなくなるけれど、そうも言ってはいられないだろう。ですが、いくらかがり火を増やしたところで夜は夜。闇に紛れられると厄介でしょう。鬼は嫁が効くっすからね。どうしても不利になるのは仕方ないっす。本当に母様は来るのでしょうか。兵に犠牲が出るのですね。姉様、大丈夫です。北条の兵は皆きっと分かってくれます。仕方のないことですから。そうだぜ。なんたって関東の言う北条の一員なんだからさ。北条のために死ぬことは名誉だってみんな言ってるぜ。だから姉ちゃん大丈夫だって。勘違い？なんだよ兄ちゃん、勘違いってどんなのだよ。承知した。まあゆっくりしてこい。なんだよ姉ちゃん、急に変なこと言い出しやがって。でも圭介殿が言ってくれなければ私たちは勘違いするところでしたよ。それはそうかもしれないけど、でもあんな言い方ないじゃんか。
いやいや、健介くんはあれでもかなり優しく伝えていたと思うよ。口調も荒げずに。だからこそ健介殿の言いたいことが皆様に伝わったのではないでしょうか。そうですね。しかしおぼろよ、北条が身内を大切にするのは知っておるが、ちっとばかし甘すぎやせんかの。返す言葉もありません。姉様と二人で厳しくしつけてきたつもりだったのですが。いや、おぼろっち全然厳しくないっすよ。夏希様とか甘やかしまくりじゃないっすか。反省しています。まあ、竹の家中にとやかく口出しするつもりはないがな。北条が関東の雄となっている意味をもそっと教えてやらんと、将来に禍根を残すことになるぞ。誇りとやらにこだわって民や秦を死地に追いやることになる。海の向こうの大陸やこの国でも歴史が証明していることさ。まあ、年寄りからの忠告と思うておけ。お言葉ありがたく頂戴いたします。では悪童ども、わしらも陣屋に戻るぞい。はいはい。野襲を受けたらすぐにコナミの口伝無料で情報を共有しよう。よろしく、おぼろ好きよの君。承知しました。では。いざよい。はい。健介様の言葉の意味、しかと考えましたか？はい。三日月、暁の二人も姉の言葉をよく聞きなさい。祖母北条とは何か。その発祥は伊勢盛時、総雲庵宗瑞様が今川氏親様より興国寺を賜ったことが始まりとなります。その後総雲庵様は駿河を守るための東の貿易として伊豆に入り、駿河につながる道を守るため各所に手を伸ばした。それがご北条たる我が家の成り立ちです。総雲庵様がまず行ったことは土地と人を知ることでした。伊豆を歩き、武蔵を歩き、その土地が人が幸せになるために必要なことを考えました。人が幸せになるとはどういうことか。それは腹をいっぱいにできるほどの米があるということでした。総雲庵様は開墾を奨励すると同時に税を至高六民に改めたのです。重税に苦しめられていた各地の民は喜び、総雲庵様をたたえ慕ってくれました。だからこそ北条に人が集まり、民が集まったのです。つまり北条とは人が北条であると認めてくれたから北条なのです。北条があって民がいるのではない。民が認めてくれて支えてくれるから私たちは北条でいられるのです。我ら北条一族が北条という名に特別な価値があると勘違いしてしまえば、それはいつか自らの首をはねることになるでしょう。間違えてはなりません。民たちがいて、務めを手助けしてくれる者のふたちがいて、その者たちに支えられているからこそ我らは北条でいられるということを。はい。分かってもらえて嬉しいですよ。ではやらなければならないことは分かっていますね。はい。私、健介様に謝ってきます。三日月も。私もお供いたします、姉様。
あのその謝るのは私たちの方です。はい。健介殿の言葉がなければ、私たちはきっと勘違いを続けてしまっていたでしょう。兄ちゃんごめんよ。そんでもって言ってくれてありがとな。おぼろ姉様にも諭されました。私たちが北条の名を誇らしく言えるのは、先人が民の幸せを考え実行し、結果を残してきたからだと。北条の名は民たちに、兵たちに、家臣たちに支えられてるんだって。私たちは目の前の認めたくない現実に責任転嫁してしまっていたのですね。責任を全うするからこそみんなついてきてくれる。そんな当然のことを忘れちゃってたんだ。だからさ、兄ちゃんごめんなさい。私は母様の代理として、北条の嫡子として頑張っていたつもりでした。でもそれは結局つもりでしかなかったと健介様の言葉を聞いて思い知りました。私は北条の嫡子にふさわしい心を持ちたい。民を守り、民を幸せにする。いいえ、北条に関わるすべての人たちを幸せにしたいです。もちろん敵対する人たちとは戦わなければなりませんけど、それでもその敵だった人たちさえも幸せにできる、そんな風に私はなりたいんです。姉ちゃんならきっとなれるよ。はい。私たちも精一杯お助けしますよ、いざよい姉様。ありがとう。でもね、お姉ちゃん思うの。きっと私たちだけじゃダメなんだって。きっと私たちだけじゃ今日みたいなことが起こってしまうかもって。だから健介様、力を貸していただけませんか？はい。私たちはまだまだ未熟者だと思い知りました。だから私、健介様に指示したいんです。いいえ、それじゃダメなんです。私は関東だけじゃなく、この日の本に住むみんなを幸せにしたいんです。だから、お願いします、健介様。仲間ですか？仲間。姉様。姉ちゃん。健介様、私たちを健介様の仲間にしてください。仲間になってこれからいろんなことを教えてくれよ、兄ちゃん。
あなたのすべてを吸収させていただきます。やったです。やったな、姉ちゃん。お願いですか？呼び捨て。ちょっと待ってください。呼び捨てにするのはまあ、年の違いもありますし、構いませんが、なぜ私だけちゃん付けなのですか？納得いきません。納得いきません。まあまあ、暁。兄ちゃんにとって暁は特別って言ってんだから、そこは喜んでおけよ。特別？別に嬉しくなんてないですし。暁ちゃん、お顔が真っ赤だよ。いざよい姉様まで。いつも冷静な暁がそんだけロボイするのも珍しいな。いいもの見られたぜ。はあ、もう良いです。勝手にすれば良いのです。それで、健介殿のことを何とお呼びするんですか、姉様方。健介さんかな。健介さん。ごめんなさい。やっぱり無理です。だって年上の殿方のこと呼び捨てにするなんて恥ずかしくてできませんよ。健介さん。三日月は今まで通り兄ちゃんでいいだろ。ひひ兄ちゃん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 。ああ。健介。ちゃん付けをして私のことを子供扱いする人に対し、礼を守るつもりはありません。ですので、私は遠慮なく、あなたのことを健介と呼び捨てにさせていただきます。よろしくしてあげます。さーて、仲直りができたし、明日に備えて寝ないとまずいんじゃね？そうだね。じゃあ陣屋に戻ろっか。そうですね。それじゃ健介さん。じゃあ兄ちゃん、また明日な。おやすみなさい、健介。
おそばに。おはようございます、ご主人様。4番についていた忍びは全員無事に帰還し、現在は休息をとっております。夜を徹しての警備でしたが、鬼の姿はその影さえも見えなかった、とのことでした。すでにご起床されており、各人の状況を確認した後、北条本陣に向かう、とのことでした。ちゃんといるし、なんだし。報告？特に異常なしだし。おい、そこの、確か、ちょっと待つし、確かって何よ、確かって。あんた、まだ姫野の名前を覚えてないわけ？姫野、だろ？ちゃんと覚えている。なんだ、ちゃんと覚えてるじゃん。もうめんどくさいな。まあいいけど、一晩周辺を警戒していたけど、鬼の姿なんて見つからなかったって。まあ何人か人っぽい影は見かけたらしいけど、人っぽい影をいくつか見かけたって言ってんの。陣に近づかずに西に向かったって言ってたから、どうせ先を急ぐ旅人でしょ。御意。なんで姫野が。めんどくさいよ。引っ張るなし。こら、健介。実はまだ寝てるんですよ。どうやら興奮して眠れなかったようです。野襲が来たら返り討ちにすると言って聞かなくて、昨晩はずっと起きていたようなのです。どういうことです？どうやらそのようじゃね。おはようございます、皆様。おはよう、健介くん。コナミから聞いてせいだつもりだったが、待たせたかい？すまないね。まさかここまで見事にすかされるとは少しも思わなんだからな。そうは問屋がということだったね。姉様は老女を選択したのでしょうか？10日後再戦すると通告した相手がわきまえずに突出してきた。そのため交戦の準備が整わず老女を選択。まああり得る話だとは思うけどね。あまりにも間抜けで、あまりにも予想通りすぎて、なんだか納得ができませんね。あまりにも普通すぎるからな。母様は老女を選択したということですね。
すぐにでも。虎穴にいらずんば情報を得ずか。わかった。可能な限り近づいて調べるように命じておくよ。浄瑠璃の？なんでそんなことすんのよ。ないに決まってんでしょ。だってご本城様は玉縄城を動いてないんだし。つぶさってこの辺りの浄瑠璃が大小どれだけあるか知ってて言ってんの？まあいいけどさ。大小すべて回るんなら風魔師を使って手分けしても結構かかるに決まってるし。はいはい。ったく人使い荒いな。大丈夫かな。姫野はバカですが優秀な忍びです。大丈夫。任せておきましょう。それほどでも。それで私たちはどうするのですか、健介。暁、なぜ健介様を呼び捨てに？昨日健介にそうしろと言われました。なんという。それはでも初めてを捧げた殿方を呼び捨てにするなど私には。おぼろ姉ちゃん、もじもじしてて気持ち悪いぞ。誰が気持ち悪いですか？だってさ、二人はもう夫婦みたいなもんなんだから別に呼び捨てでもいいじゃんか。よくないかもしれないから、そういうことは言わない。良いですね、三日月。はーい。とにかく今はすぐに次の手を打てるように準備だけしておこうと思います。ならばわしらも出陣の準備をしておこうかな。一刻後本陣に集まるということでよいか？大丈夫です。健介様、眉間にシワが寄ってるですよ。氏康の動きについて考えてるです。この平塚に陣を敷いた段階で氏康なら見透かしちゃうと思うです。はいです。でも綾菜はそれでも氏康が乗ってくるものだと思ってたですよ。籠城するよりも野生の方が工夫できるし、氏康もそういう無種だと思ってたです。いくら数が多くても綾菜たちは平塚にとどまってるだけですから。平地にとどまっている軍隊なんていくらでも駆逐する方法はあるですよ。もちろん簡単になんてやらせないですし、反撃してやるって綾菜は思ってたですけど、だから仕掛けてこなかった氏康が次にどう動くのかが見えなくなってちょっと不気味なのです。こういう時焦っても悩んでも仕方ないですよ、健介様。主導権は今氏康が持ってるです。ならその動きに対応して主導権を取り返さないといけないのです。
すぐに動けるようにしておくことなのです。健介くん、吾妻衆とつなぎが取れた。あまり良くない知らせだ。ああ、玉縄城はもぬけの殻だったらしい。あやー、裏を書かれてるですね。まさしく。レダ、索敵の範囲を広げてみたのだけれど、玉縄城周辺には鬼の姿はかけらもなしだそうだ。ああ、影も形もないらしい。残念ながら煙のごとく消え失せたというしかないね。でも、内安は野襲をかけてこなかったのです。だね。私たちは完全に振り回されている。さすが相模の志士氏康といったところか。何か聞こえるね。戦の音なのです。そういうことか。藤休めやる。私は健介隊の編成に入る。和野のお嬢さんは健介くんを頼むよ。承知なのです。本田衆集合なのです。本田衆と一緒に音の鳴ってるとこに状況の確認に向かうですよ。健介様は綾菜のそばを離れちゃダメなのです。なら行くですよ。